はい、レタス湯がこうかな。このままいってみるで。うん。火強める？うん。火強めて。うん。なんか平野レミみたいになってきた。うん。えい。そうね。レミさんはそういう大胆さあるな。そうそう。水できた感じ？多分ね。あ、でも手間なし。平野レミ目指してるもんね、うちらな。5分前からな。急に5分前ぐらいから急にな目指し走ってるから。